キャップ。こんにちは、さゆたかさん、はい、今日は何か一つのトピックスにこうフューチャーするんではなくて、なんかちょっと野球界、こんなことが最近ありましたよというネットから拾ってきたものもあるんですけれども、はいはいはい、まずはエスコンフィールドが来年から人工芝に変わると。内野だけなんですけれども、せっかくなのにな。あの今まで天然芝だったんですけれども、うん、人工芝に変わるということで、外野は通常のままです。なんか MLB でも最近使用している人工芝らしいんですけれども、うん、まあ、人工芝もな、うん、あのより自然になってきてるしな、うんうん、だからまあそれは悪いことではないと思うし、はい、やっぱ人工芝にすると、うん、手間暇かからんよね、うん、まず手入れという意味ですよね。あのね、フリーバッティングやるにしても、はい、こう直接芝にワンバウンドが当たらないぐらいのところまで引いたりとか、はい、いろいろしなきゃいけないんだよ、うん、確かに面倒くさいっちゃ面倒くさいんだよね、うん、まあ、ノックも打ちにくいしな、まあ、そういうことを考えると、うん、まあ、人工芝でもいいのかなっては思うけどもね、まあ、維持費とかそういう人件費とか考えてもそうですよね。まあ、ただその外野はね、天然芝でっていうから、うん、まあ、外野手は思い切ったプレーとかね、で、まあ、できるからね、まだいいよね。怪我につながらない、まあね、っていうことも考えありますしね。そうだね、やっぱこうランニングしたりとかいろいろするのに、はい、外野手のアンツーカーが人工芝でなかったら走りやすいよな、うん、負担がまだ軽減されるというか、はい、内野だけでもっていうのを考えは、うん、まあいいかもわからんね。あの実際日本ハムの内野手の選手にとってみると、人工芝の方が楽になる。守備的に、ね、そりゃ楽になるよ。そうか、あと走る面ではどうなの、走塁とか。あ、もうそれはただエスコンは割とした硬い子作ってあるから、うんうんうん、走る方に関してはあれかもわからないけども、うん、はい、土から人工芝に入ってくるんだよね、うんうん、サード回ったりとかするときに、はい、だからそういうときに怪我したりとかはなくなってくると思う、うん、あ、そうなんだ。もう最初から人工芝、止まり方っていうのは頭に入ってるから、はい、あとはやっぱこうイベント、天然芝だとイベントで使いにくいっていう、まあ、そうだな、まあ、でもあれだけのね球場作ってやっぱ返していかないといけない、うん、そうなってくると、はい、やっぱイベントもしないとな。そうです、回収しないといけないですもんね、うん、そうだな、だからまあそういう意味では人工芝の方がこう用途は広がるかなっていうような感じはするよね、うん、あとはやっぱり少年野球とかアマチュア野球の利用っていうことでもそういうのが拡大していけば野球の裾野は広がりますよね、まあ、まあ それはもう人工芝にしとかないとさ、うん、常に使ってたぐちゃぐちゃになるからね、内野なんか。今本当に最先端の人工芝っていうのはどうなのか分かんないけど、はい、もうより本当にもう天然に違い、うん、近いと思う、うん、見たいですね。下手すると伸びてくるんじゃないかな。そらないか。それはないですね。それはないか。それはないですけど、まああのね、MLB でも近年採用されている最先端のやっぱりその人工芝みたいなので、まあね、体に優しければいいけどな、体への負担ですよね。 そこがね少なければいいですよ ね。さあ続いて、はい、まあ、今ね高校野球盛り上がっていますけれども、はい、その高校野球で、沖縄代表だったのが興南だったんですけれども、うん、はいはい、興南の監督がちょっと日刊現代の、インタビュー受けてるんですけれども、はいはい、野球しかしていない高校生の将来は誰が保証するのでしょうかというちょっと衝撃的な内容の記事が、まあ、でも、あまり聞かなかった高校が沖縄とか結構上位に来てたよね。例えば、ウェルネス沖縄であったりとかエナジックスポーツ、それから KBC というふうに沖縄で今横文字の学校、そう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 、強豪校が増えてきているんですよ。いやだからびっくりした。いつからみたいな。そうなんです。で、中でもこのエナジックスポーツという学校は、はい、2022年に野球とゴルフに特化した通信制のスポーツスクールとして名護市に設立されたそうなんです。現在は全日制の普通科も併設しているそうなんですけれども、学科としてのスポーツコースではなく、その競技のスペシャリスト育成の色合いが非常に強い。で、寮も完備、野球部員は全員全日制となっている。で、午前中は通常の授業を受けて、はい、午後は多くの時間を、まあ、競技に注ぐことができるシステムということで、はい、うん、部活という域ではないですよね。もう専門職みたいな感じだよね。そうです、そうです。まあでも、なんていうの、まあ、そういう時代かなって思うよ。だ、幅広くこう広めるんじゃなくて、うん、高校生ぐらいになったら、うん、これをやりたいっていうことになったらそれをこう特化していく、うん、まあ、そういうことも、まあ、時代的にはあるのかなっていうふうには思うよね、うん、俺が思うには、はい、まあ、言われてるように誰が保証するのかなじゃなくて、うん、やっぱどういう教育を受けさせ方
よね。だまあ野球だったら野球で、うん、だからこれからこう指導者への道、はい、だからこれを終わった後、まあ大学行くか、まあいろいろ道はあるだろうけども、うん、野球ということにおいてのこう教育というか、そういうことができるような感じの子どもたちを作っていけばいいなと思うよね。そうですよね、うん、だからまあ新しい野球というか、はい、ウェイトトレーニングのやり方だとか、はい、サプリメント、うん、今の高校生だったらどういうのを取った方がいいとか、はい、そういう勉強を本当にしっかりさせとけば、うん、野球を特化してやらしたとしても次への指導者になっていけると思う、はい、だから食事療法だとか、はい、こういうトレーニングした後のケアの仕方だとか、うん、そういうことをこう本当に勉強させておけば、はい、野球に特化してても、うん、俺はいいような気がするけどね。うん、ただ一方でその興南のやっぱり監督が危惧しているのが、うん、学校が野球だけをやらせるのはどうなんだと、うん、人間形成であったりとか、うん、いろんな科目をまあ勉強することが本来の学校でありと、うん、卒業してもちろんそういった横文字の今出てきている学校っていうのはもちろんプロを輩出していきたいっていうのがとかメジャーリーガーみたいな選手よっていうのはあると思うんですけれども、そうじゃなくなった場合にじゃあその後の選手たちは一般のこう、ね、社会にこう入っていく中でどういうふうなこう人として社会人としてのどうなんだろうっていうのも興南の監督はちょっと話されていたりとか、だから今言ったように、うん、教育に結びつけばいいんだろうっていう、だからあの野球の指導者って免許がないわけ、うん、はい、まあ、例えばそのサッカーだったら S 級だとかさ、うん、はい、そういうのがないと J1 の監督になれないとか、うん、そういうのがないから、だからそういうことで年代的にこういう小学校の時はこういう食べ物をいっぱい取っておいた方がいいですよとか、うんうん、反射系はどうですよとか、運動に特化した、うん、そのなんていうの勉強をさしとけばいいのかなと思うよ、うん、で義務教育じゃないからさ、あ、そうですね、あ、何をやろうと自由なんだよそれは、うん、それは高校生いろんなことをやらなきゃいけないとかじゃなくて、うん、もう目覚めてる子っていうのは、うん、もう小学校の時からいや俺はこれで飯食うみたいなこともいるからね。確かにそうです、ね、だパソコン関係でゲームのこう組み立てをしたりだとか、うん、プログラミングとか、はい、ああいうのを特化してやってる小学生だっているし、うん、どう考えてどう教えるかだよね、うん、野球だけでも野球に補足した食べ物だからサプリメントだとか、うん、あのウエイトトレーニングだとかいろんなことが、はい、加味されて吸収していくといいよね。そうです。そしたらいいし、あそこの指導者はいい指導者だよみたいなことになってくるといいよね、うん、確かに。あとは例えばこの興南でもそうなんですけど、うちも授業を終わってからの午後4時からが部活のその野球のその練習時間けれども、やっぱりそういった学校は午前中の授業だけで午後から全て野球に費やせるっていうその時間の中での制限がこうなくなって、やっぱそういうところが強いところとして出てくるんじゃないかって危惧ももちろんあるんでしょう。でもそれはしょうがないよね。まあそうですね、それはそんなこと言ってもしょうがない、ね、うん、じゃあ日中全部野球に当てて、うん、夜じゃあ補足の勉強しましょうみたいな、はい、それでもいいわけでしょ。もちろん高校だからいいわけですよね。いいわけでしょ、うん、だからそれはやりようはいっぱいあるじゃん。となると今後こういった学校というのはどんどん増えていくと思いますか、高さん。そんなにいっぱいは増えないと思う。その野球だから専門にやっていきたいっていうのはあるよな、うんうん、まあ、今何でもできるじゃない、はい、どこだって勉強できるじゃない、うん、パソコンがあったら大体勉強できるよ。そうですね、うん、それは引っ張ってきて、うん、こう教えてくれる人もいるし、はい、YouTube だってそうやって解いてる人だっているし、うん、だからいろんなところで勉強はできるんだよ、うん、だから専門的にこう今しかできないことっていうのは優先的にやるっていうことは、うん、まあ、考えられるよね。うん、で実際こういう横文字の学校が地方予選からやっぱ強くなって決勝まで行ってるっていうところがやっぱり危機感というか、あ、これからますますこういったチームというか出てくれば、だからまあトータル的に練習をやっぱたくさんやったところが強くなるんだよ、うん、結局そうなんですね。結局そうだろ。だから練習やったところが勝つって練習量は嘘つかないっていうことな。いや、まあ練習量も嘘つくけど努力も嘘つくよ時にはね、まあ、だけどやっぱり練習を重ねて重ねて、ね、うん、コンビネーションとかもそうだし合わせていった方が
っぱ強くなるっていう実証だよね、多分。そうですよね、うん、あとはやっぱりそういった専門のチームとか専門のスペシャリストとかを置いてサプリメントだったり体のケアとか筋トレなども集中的にあったりとか体の仕組みの事業があったりとかもうよりプロに近くなってよりそれを体感していけばさ、うんまあ、例えば、はい、食事、うんね、はい取るよって今日は、はい今日はこれだけ動いてるからこれだけのカロリー、うんね、メモしといてってはい食べようみたいな美味しかったか、うん、いやめちゃくちゃ美味しかったです、うん、あちゃんと覚えとけよみたいな、うんはい、夜寝る前このサプリメント取ろうねみたいな、うんうんうん、これは何効くよって実習だよ、うん、そこでできるわけですね。そうそう、実際で君たちが大きくなって野球がどこまでできるかわからないけども、うん、そしたら野球の指導者として全部分かっとけば、うん、プラスになるよって言えば、はい、それは勉強するでしょ自然と。そうですよね。だからもう実習と野球を兼ねてるというね、うん、だからそういうこともできるだろうし、だからそういうことがあればいいんじゃないですよね。でその野球以外のスポーツでもこういった学校っていうのは全国的にもあのサッカーだったりとか増えてはきてます、ね、サッカーも増えてるよな、うん、だから運動力学っていうことを教えていけば、はい、運動なんか絶対なくなるはずがないわけだから、はい、そういうこともこう全部勉強させておけば、はい、まあ、すごいいい勉強になると思う、はい。豊さんが今の時代に生まれていてそのプロ目指したいとか野球に携わりたいそういう時にこういう高校を見つけたら豊さんは県外でも生みたいな見学しにとかは俺が高校時代に学校に何しに通ってたって言ったらさ、うん、弁当食って野球やりに行ってたんだから勉強じゃないですよね弁当だよ弁当だよそうですよね、うん、それ と友達とバイバイ、うんうんまあ、友達とバイバイっていうことが減るのかもわからないけどもううんまあ、でも野球の友達がいたりだとか、はい、でも大体俺高校の時に付き合った人間っていうのは、うん、だ一般学生も気の合うやつっていうのは、うん、家遊びに来たりとかいろいろして、はい、なんじゃかんじゃ言ってたけど、うんまあ、最終的には残るのは一緒に野球をやった、うん、部活の人間だから、はい、学校行くって言ったらもうほとんど寝てたしさ、うん、疲れ切って、はいね、ほんで弁当食って、うんね、ほんで野球やってみたいな、うんだいたいもう熱が出たって、うん、まあいいか午後から行こうみたいな、うん、学校なるほどでそれは部活を休まないために、うん、だからやっぱそういうふうに偏りが出てくるからさ高校になってくると、うん、中学まではそうはいかないけどそうですよね、まあ、だけどやっぱ義務教育じゃないしな、うん、目標は甲子園だから、うん、こういうところもあるよってなったら入りたいなとかっていうのはそれで甲子園目指せるんだったらね、うんうんうん、七面倒くさいことがないよねまあ、手っ取り早いというかそ そうですよね。いやその代わり何かを野球だけじゃさ、うん、やっぱ不安な部分も出てくると思うよ将来のことを考える、うん、でもそうやって食事とか、うん、サプリメントだとかウエイトだとか、うん、そういったものを全部勉強させてもらって、うん、ノウハウとしてまた実践をしながら体感ができて、はいうん、って言ったらこれは鬼に金棒だよね。そうですよね。だから悪いことでは俺は全然ないと思う、うんまあ、もちろんそうこういう高校が出てくることによって甲子園に出場校がもう実際横文字だとかちょっといつもの常連校たちが、まあ、横文字じゃなくてもいいからね、うん、つけるのはもちろんもちろん別にたまたま横文字だっただけでさそうなんです沖縄がねまあ、そういう高校は全部横文字だよみたいなそんなことはないでしょそうですねだからまた高校野球というかのあり方とか、ね、夏の甲子園のあり方っていうのがまあやっぱちょっとずつ変わっていくっていうのはそうですよね、まあまあ、そうだね時代とともにいろんなものが変化するから、うん、だからそれをいちいちまあ、考えることは大切なことだと思うけども、うん、始まってることに対して見届けないとね、うん、そうですね、うんうんまあ、まず否定から入るよりも、うん、温かく見つめめるという、うんまあ、コーナーにしたら脅威だからねいやもう実際にねあの決勝というか地方優勝の決勝で当たってるのでわ負けらんのな野球ばっかりしかやってない高校に行っていや野球しかやってないから強いんだそうなんですよ、ね、いやだから負けらんぞって言っても、うん、逆転する時は来るかもかな、うん、そうじゃない考えの人たちは、うん、それに対しての対応対策、うんうん、あそういうものは必要かもねそうですね、じゃないとどんどん遅れていってしまうというか、まあうね、取り残されていってまあどれがいいっていう、まあ、正しいとかそれはやっぱりやめといた方がいいとは言えないし、うんまあ、時代の流れだしね、うん、でもまあ専門職というか、うん、もうね本当学校がいらないぐらいなのかな、
もうね、学校教育の、すでにね、ね、生徒たちの数も減ってる、少子化っていうことでどんどん学校がね統合されたりなくなっていってる中で、もうね専門の時代になってきてるから、うん、より特化ですよね、うん、だから野球だけじゃなくて、もうなんていうの、スポーツに通ずるものをここで教えてあげるといいな、うん、そうですね、野球をやりながら、うん、それがたまたま野球だとか、はい、そういうのに行ってると、うん、ね、それを体感しながら勉強してると、うん、まあ、そうだったら素敵だな。そうですよね。皆さんもぜひコメント欄に、まあね、ちょっと今回はエスコンの天然芝から人工芝に変わる話題と、スポーツに特化した学校が出てきたという話題のトピック挙げましたけれども、皆さんなんか自分だったらこう思いますとか、なんかそういう賛否両論、ピでもいいので、まあ、誹謗中傷はやめろ、ね、それはね、それはね、もう開示するぞ、そう、開示請求出しますからね、それは皆さんなりの何かこの今回の話題の何か、ね、意見とかコメントありましたら、はい、ぜひコメント欄に、ね、はい、寄せていただければ。あとはチャンネル登録な、あ、そうです、忘れずに人差し指1本でできるので、はい、そうそう、チャンネル登録もしていただければなと思います、はい。